斜め広げて持っていく。インステップいきます。今ぐらいでもいいね。俺だってこれしてんの。さあ、まっすぐ。でもよくさ、黒。はい、か。もう一丁。まあ2日目なんであれですけども、自主トレからしっかりと準備できているので、2日連続入るっていうのは予定通りなので、2日間しか終わってないですけども、しっかりとボールを投げれる時に投げておきたいっていうのがあるので、はい、順調に消化はできているのかなと思います。昨年日本一からの今年という中で、僕自身もまだまだ勝ちに飢えてますし、どんどんチームに貢献できるように勝ちを持ってこれるピッチングしたいので、そのためにはまずは1軍のマウンドに立たないとどうしようもないので、そういう意味ではしっかりと若手と競争してですね、開幕投手を目指してですね、そこを目指すと開幕ローテーションも見えてきますし、開幕の5番目、6番目でいいというつもりだと開幕ローテにも入れないと思うので、しっかりと若手と競争して開幕投手目指して、頑張りたいと思ってます。
清水さんが清水さん意外と早い。そこはダメ。この辺がダメ。はい。もう一丁もう一丁もう一丁。俺の気持ちが勝ってるってことだよ。どうした？